キャンプに乾杯。最高。サバ缶ホールトマト、次はこちらいきたいと思います。うまい。
次はこちら行きたいと思います。黒霧島。次のゾンビに行きたいと思います。おはようございます。10月21日火曜日です。お天気は曇りです。今日の朝食はこちらにします。ナンキーマカレーです。
うまっ。